日々まゆののエブリデイまゆチャンネル。いつでもスマイルしようね、とんでもないことが起きてもさ、かわいくスマイルしててね、なんでもない顔して出かけりゃいいのさ。ねえ笑ってくれよ、君は悪くないよ。ねえ笑ってくれよ、さっきまでの調子で、yeah、いつでもスマイルしててね、深刻ぶった女は嫌いじゃないから、すぐスマイルするべきだ。子供じゃないならね、上手にスマイルできるね、こんな時は努力が必要さ。可愛くスマイルしててね、街中に君を見せびらかすから、ねえ笑ってくれよ、心配はいらないよ。ねえ笑ってくれよ、さっきまでの調子で、yeah yeah yeah、 いつでもスマイルしててね、完璧なんかでいられるわけがない。人間なんかそれほど綺麗じゃないから、すぐスマイルするべきだ。子供じゃないならね、はい、ということで今日は森七菜さんが歌うスマイル歌ってみました。いかがでしたでしょうか。久しぶりの歌ってみた動画でした。ありがとうございます。この曲はですね、こち亀のエンディングテーマにもなっていたそうです。なのでアニソン歌ってみたでもよかったかなとか思ったり、まあ、どっちでもいいと思いますが、この曲は去年の年末に歌番組たくさんやってるじゃないですか。そこで、森七菜さんが歌ってるのを見て、もうすっごく良くて、テレビの画面に引きつけられる、目が離せなくなり、そこから、好きでよく聴くようになった、大好きな曲です。歌ってみました。ということで久しぶりでした。楽しかったです。この曲を歌うとすごく笑顔になれますね。皆さんもそうでしょうか。ということで、よかったよと思ってくださった方はチャンネル登録とグッドボタンどうぞよろしくお願いします。そしてじゃん、インスタグラムもやってますので、ぜひ皆さんこちらもフォローしてもらえると嬉しいです。よろしくお願いします。ということで皆さん、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録グッドボタンよろしくお願いします。また次の動画でお会いしましょう。